こんにちは、吉田さん。ロシアのね、件、私もね、ずいぶん前からね、考えていたんですけども、ロシアの国家財政って日本の GDP ね、3分の1ぐらいで、それで、なんですかね、国の予算って年間で20兆とか30兆とかって結構ちっちゃいんですよ。だから、土地は広いけども、ものすごく弱小国家なんですよね。韓国と同じぐらいなんじゃないかなと思うんですね、感覚的には。まあ、とても先進国とは言えないんだけども、そのソビエト連邦っていうものの、まあ後継団体としてのロシアっていうね部分が多いんで、まあ常任理事国入りもなんとかしてるわけなんですけども、今回ね戦費が1日2兆円から3兆円かかってるんですよ。で国家予算が20兆円そこそこなんで、10日間で国家予算使い果たして、で1ヶ月ぐらいやってますんで、1ヶ月以上ね、今国家予算の3倍ぐらいを消耗してるんですよね。だからむちゃくちゃお金ないんですよ。で吉田さんが言われたみたいに、ミサイルを撃ったらやっぱりお金はね何十億もかかりますし、軍隊を動かすのにもお金がかかるし、で軍人にも給料を払わないといけないんですよね。でロシアの軍人って一兵卒で月収1000円で、将軍レベルでも月収8万から10万なんですよ。こんな安月給でね戦争させられて、しかも給料未払いなんですよね。だから侵略したウクライナで略奪でもやっていかないと、もう本当にねその役得ってのがないんですよね。未だにこんなことやってるわけですよ、ロシアは。でアメリカの軍っていうのは給料もちゃんと出てるし、名誉や教育があるんで、まああまり派手なこととかね、現場では軍規に沿ったことしかできないわけなんですけども、まあアメリカと何でも比べるわけではないんですが、まあロシアはねもう超金欠ですよ。でしかも今ね海外製品が入ってこないんで、戦車の生産が1週間ぐらい前に停止になってるんですよね。戦車の生産ですよ。戦車ってキャタピラが行ったりとか電子制御部品が行ったりとか半導体が必要なんですけども、今車にでもね、新車にでも半導体がつかないから、ランドクルーザー4年待ちとか起きてるわけじゃないですか。で中古車が売れてるみたいなね。でロシアなんて経済制裁受けてるんで、半導体どっからも入ってこないんですよ。だから戦車が生産できなくなっちゃって、今ね軍事物資の供給が止まっちゃってるんですよね。で今軍を引き上げてるところらしいんですけども、引き上げてもそもそも修理ができないんで再出動ができないんですよ。で今軍人の数っていうのは90万人ぐらいいると言われてるんですけども、20万人ぐらいが送られて、でまあ何ですかね、再度戦闘に参加できる人っていうのが、その20万人のうちの死んだり病気になった病気っていうか怪我をしたりとかね、5万人ぐらいはもうね戦線復帰不能なんですよね。このぐらいのダメージを受けると、もう完全に軍としてはもう機能ができなくって、本当にゲリラみたいな感じになっちゃってるんですよね。でそれというのも全部お金がないからなんですよ。だからドンパチで人の国を攻めたり困らしたりするのも一つの方法なんですけども、時代遅れで、今はね経済制裁って言ってお金の流れを止めるのがまさに血液を止めて人を動かせなくなったりとか言いなりにするための、まあ今のね知恵ある方法なんだろうなと思いますけども、同時にですね、お金が動かなくなるとやっぱ人ってのはそれで死ぬんですよね。だからミサイルを撃つのと何ら変わらないっていうね、手を汚さないように見えるだけで、食料の供給を止めたりとか水道やガスの供給を止めたりするだけで人は死ぬんでね、だからそれを身近な例に置き換えてると、この日本っていう国で暮らしてる私たちも稼げない人から順番に死んでいくっていう構造は変わらないんだろうなと思うんですよ。もちろん人道支援とか身内が助けてくれたりとかね、生活保護とかあるんでなんとかなってますけども、まあ少数とはいえ餓死者って出てるわけじゃないですか、それから餓死しないまでも精神的な生命が制限されるってことがあってね、つまり親が子供に教育費をかけられないから子供の可能性が閉じられてしまうとか、親が十分な知識を持っていないから子供に誤解した接し方をしてね、子供の可能性を塞いでしまったりとか、後天的、なんですかね、精神疾患者にしてしまうとかね、山ほどあって、だからお金があるってことは大前提すごく大事なんだろうなと思うんですよね。そして知識ですよ、今回のテーマですけども、知識ってのは、まあ読んで字のごとしといったらね、考えたことがある人はあまりないと思いますけども、矢尻に口って書いてるんですよね。これは何を意味するかっていうのは、昔からいろんな説があったんですけども、結局矢のように飛んでくる神様からの言葉をちゃんと受け取ってますかってことなんですよ。もうね、日々いろんな情報が私たちの元に降り注いでるんですけども、目を閉じていれば見えないし、耳を塞いでいれば聞こえないんですよね。
さらに口を閉じていたら誰にもそれが伝えられないんで、見ざる言わざる聞かざるの、まあ、今の状態ではね、なかなか知識にたどり着かないのかなと思いますし、知識を手繰り寄せるためのお金っていうのも必要になってくるし、まあ、お金を手繰り寄せるために知識が必要っていうこともありますけどね、まあ、そういう意味で言うと、やっぱ自力で稼いでいくこと、自分で賢くなっていくことっていうのは常に求められているなと。で、愚かなままだとね、やっぱり人から物を取ってくるしかなくなる、もしくは人に恵んでもらう、養ってもらうしかなくなるってことになるんで、それが全体としての生産力を落としたりとか、平和に暮らしている人の財産を毀損させたりとかっていうのはあるんじゃないかなと思いますよね。だからやっぱり知識を蓄えていくことっていうのはすごく大事なんですが、特にインターネットで知識が解放された時に、どの知識に向かっていくのか、どの知識には近づいてはならないのかってことをまず見極めていかないと、一生懸命検索した先が愚かな知恵ばっかりってこともあるんですよね。で、そうなると、そのインターネットの中に嘘ばっかりしか書いてないよ、信じられないよっていう人が出たりとか、いや私は正確に真実にしかアプローチしてませんよ、あなたの検索技術は低いですねってことになっちゃったりね。 SNS でつながっていても、つながった先の人がバカな文化を持っていたら、それが自分の文化を作っちゃうし、賢い人とつながっていると賢い、知恵ができていくって、まさにそれはね、家族にも当てはまって、家族がなんかね、ギャンブル好きとかね、変な人だったら、まあ、それが常識になっちゃったりとかね、まあ、反面教師っていうのもあるんですけども、やっぱり基本的にはこうなりたいなって思えるような人になっていくこと、それは知識によってもたらされるのかなと思うんですよね。やっぱり金銭的にも貧しいよりも豊かな方が選択肢も増えますしね、知識がある方がより自分のことを防御して転ばぬ先の知恵ができたりとか、今まで歴史上で起きてきた失敗を避けてね、なるべく可能性の低い橋を渡らなくて済むしみたいなところがあるのかなと。でもやっぱりね、この知識の一番最大限のものとしては、その情報発信ができるってことはものすごくいい知識だったですよね。で、ずっとそれは思っていたんですけども、情報発信するチャンスが全然与えられなかったんで、もう自分には影響力を持つことはできないのかなと思ったんですけども、おかげさまでね、こうして多少影響力を持たせていただいて、思い通りに人生は進んでいったかなと思いますよね。だからこれをモデルとして他の方にも影響力を持っていただいてね、自分の人生を自分の思い通りに進めるような知識を携えてもらいたいなと思うばかりでございますね。今回は知識の知ということでお伝えしましたけども、お金がないと戦争もできないよってことになりますね。あ、そうそう、日本がねスクランブルを起こしたりとか、F-15 戦闘機が飛んでいったりするじゃないですか。それから警戒態勢に入ったりとか、領空侵犯を取り締まったりとか、あと尖閣諸島に中国漁船が迫ってきたらね、海上保安庁とか出るじゃないですか。あれ全部お金ですからね、当たり前ですけども。お金があるから出動できるわけなんですよ。一発飛行機が出たら10億20億かかるわけですよね。だから防衛費は足りないんですよ、全然。で、私たちが泥棒に入られないために鍵をかけたりね、金庫を持ったりすると思うんですよ。時によってはセコムにお願いしたりとか。いや、そのレベルで国に鍵をかけておきましょうっていうコストが上がっていくんなら、私たちはみんなでそれを払っていくしかないかなと思うんですけどね。あまりにも防衛費をケチると、それだけでね、じゃあ洗いざらい持ってってくださいっていう風な表現になりますから、知識の一つとしては、威嚇をする意味でね、いろんな武装をすることももう必要な時期に入ったんじゃないかなと思うばかりでございます。まあ、少なくともウクライナみたいにね、核ミサイルを全部放棄しましたってやっちゃったら、あ、無防備じゃんって思われるばっかりなんで、やっぱりね、これから日本が核を持つべきかどうかっていうのは、まあ、いろいろと意見の分かれるところだと思いますけども、すでに持っているんだったら放棄しちゃならないかなと思いますよね。で、最終的にはやっぱり今回のことを捉えると、核を持たなければどうにもならないなと、勝負にならないなと思いますね。まあ、少なくとも核シェアリングって言って、アメリカの持ってる核ミサイルを日本人の判断で自由に撃てるような権限を持たせてもらいたいかなと。それがだから核シェアリングって話ですよね。今のままだったらアメリカ議会の承認がないとミサイルね、日本のために撃ってもらえないんで、ひょっとしたらこれね、使ってもらえない可能性もあるんですよ。そうなると丸腰状態の日本は泥棒から見ると取り放題の国家になると思います。特に私たち日本人は自分の身さえ守れないようなね、貧弱人間になってますから、精神的にも肉体的にも金銭的にも知恵的にも、これは誰かに養ってもらわないともう生きていけないぞっていうところまで来てるんじゃないかなと思いますけどね。